今回はですね、ついにあれを使ってみたいと思います。今ですね、この生徒話しかけたらさ、なんかいいね数が合計70万いいねクリアしてたら、カードくれる言うてんだよね。今合計60万だから、カードもらえないわけだけど、そのあるものを、例のものを使えば、70万いいね一気に行くんじゃなかろうかということで、早速購入行きましょう。なんかですね、この連動のところからストアに行って、購入することができるんだよね。Nintendo eShop。こちらですね、ソフト内アイテム。例えば、スペシャルダンジョン挑戦パークってことで、SD チケット。これは無限に、無制限に買えるんだけど、この超ブースト成長パック、これは月に2回買うことができるんだよね。これすごくて、映えるまんじゅう5個、さらにチョコボンボン5個購入できるんだよね。500円。これどうもめっちゃいいねと、あと経験値がもらえるっぽいんだよね。無制限じゃなくてさ、月に2回ってことは、これ使ったら半端ない影響力あるってことじゃね。お届け物受け取りで、さっきのやつ、チェックしましょう。ほいほいほい。こちらですね、超ブースト成長パーク。経験値とマニ、いいねが増えるだって。早速これ使ってみましょう。500円分か。これ映えるまんじゅう。なんかまんじゅうが黄金で、しかもいいねのマーク入ってるよね。さらにこれチョコボンボン。これどうやって使うんじゃろう。ん？道具のところにあるんやね。映えるまんじゅう。このいいねがとにかく欲しいわけよ。チョコボンボンもまあ欲しいけど、チョコボンボンの方はお金経験値が増えるんだって。まあ倍的には、倍的には映えるまんじゅうが欲しい。これどうやって使ったらいいんだろう。いきなりこうアイテムを選択して使う。敵を100体倒すまで、バトル中にもらえるいいねの数が 100% アップ。どういうこと？ 100% アップ！ポーズ画面でも効果を確認できます。言うてますわ。敵を100体倒すまで、めっちゃいいねもらえるってことやん。100% アップの意味がわからんけど、どういうこと？何倍？何倍何倍なの？ 100% アップって、2倍とかじゃない。100倍？いや、2倍ってことなのかな。ちょっと実際にやってみましょうか。夜の学園探検隊で、お帰りなさいませ。一周がだいたい4000いいね、5000いいねもらえるわけよ。で、敵の数も結構多いんだけど、ボス戦までに敵が100体出てくるのかな、ちょうど。1回で敵が20体かな？あ、15体か。敵が15体出てきますと。で、2回3回が30体か25体か。まあ、なんせ100体近く出てくるわけじゃん。ほんなめっちゃいいねが稼げんじゃね？通常、4000いいねも、はてなの。ジンペイ君がハテナのまま変身。通常4000、5000いいねもらえる、この夜のワイ学園なわけだけど、それがどんだけいいねもらえるのか、ここで決めポーズでさらにいいねを稼いでおくと。地味なリンとか吹っ飛ばしていく。通常攻撃でもいいね稼げまーす。この教室だよね。怒り教室に行って、外から攻撃や。カードがメダルティー。レベルが今、335ぐらいだから、敵も同じだよね。敵も335っていうね。レベル400への道のりがめっちゃ長そうなんだけどね。1日だいたいさ、いいね獲得できんの4万とか5万ぐらいちゃう？それが1日で10万とか稼げたらかなり嬉しいよね。とにかく映えるまんじゅう。変えるのかどうか、そこだよなぁ。生徒カードさ、何回も何回もこう話しかけないと、どんどんこうランクって上がっていかんわけよ。今、最高のランクが4かな ?5? どうしたらいいんだろうね。ただ最初、生徒カードさ、バグかなと思ったよね。何回話しかけても、例えば生徒カードのランク3みたいな。生徒カードもらってももらっても、なんかランク3やんみたいな。おかしいんちゃうんと思ってたけど、どうもなんかあれだよね、プニプニのさ、妖怪の必殺技レベルアップみたいにさ、その生徒カード2のやつを何枚か必要とかさ、次のランクアップまでに。で、生徒カード3のやつが何枚か必要みたいな、そういうことやんね。だから生徒カード4のやつをいっぱい集めれば、生徒カード5、ランクが5になるのかな、みたいな。そんなんかなって勝手に思ってんだけどね。3階行きましょう。これね、地味なディールめっちゃちっちゃい。ちっちゃいやつが混じっとんだよね。攻撃もさ、なんかこう射程距離めっちゃ短いみたいな。攻撃してんやけど、全然こっち届けへんで、みたいになったりするんやけどね。
敵を2体攻撃、そしてあとはカスノート乱れ打ち、挨拶ガワイダス。やっぱローマは1日にしてならずってことやね。人気者は1日にしてならずって言うやね。そんな感じよね。地道にコツコツ。そうだよね、人生もね。やば、カリスマ性の高い人は一瞬で人気者になったりするんかもしれんけどな。アマミエルナちゃんなんでそんな人気なんだろうみたいなところあるけどね。黒星奈々ちゃんもね、まあ、可愛いっちゃ可愛いもんね。テーマイトランキング上位なのはやっぱり可愛いからなのかな。ポーズ画面がこれか。あ、これだ。いいねのブーストがあと25体だって。はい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 。だからボス戦も大丈夫だね。ボス戦もいいねがっぽり稼げそうだぜ。よっしゃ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 ーん。果たして何のボスが来るのか。ボスは4種類。4種類のうち出てくるのがゴリマッチョシャンミ。めっちゃ稼いでいくぜ。右のゴリマッチョ先に倒すか。アウチー、アウターの文字がね、飛んでくんだよね。で、この、ファイヤーみたいな、ファイヤーみたいなやつで、またバカになっちゃうんだよな。バカになっちゃうんじゃないか。なんかこう、プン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 切れた状態になってしまうっていうの。状態以上になってしまうんだけど。2体同時攻撃だぜ。え、危ない。変身モード終了。終了。やべ。この、変身してない状態、HP がさらに減ってしまうからな。ちょっと注意しよう。右のグリマッチョを先に倒す。やばい。アウトが来る。スパルタ教師はあれだよね。見つかってしまうと、その、牢屋、やっぱ、赤って、ほらほらこれね、怒った状態になっちゃうんだけど。牢屋の中で見つかったら、なんかこう、やば。アウトーみたいな文字で、牢獄にまた戻されちゃうんだよね。これこれこれ、引っ張りの時に A ボタンを押すと、こう首が締まって、ビターンみたいな、ビターンみたいな感じなんだよね。で、このチャンスタイムの時に一斉攻撃。ヒーローに変身しときゃよかったけどね。タイミング悪かったね。とどめいきますか、一人目のゴリマッチョ軍曹。必殺技って一発で、もう眠らせることできるんだろうかな。とわに眠れ、たそがえみなれちー。これであと1体でね、これ待ってきたね。あ、いさすがありだぜ。せいで、なんかもう多分今、武器がもうせいいっちゃってるから、アイテムこれ回収できないんだよね。回収できませんみたいな。これで決まるかな。たそがれ乱れ打ちからの、たそがれ乱れ打ちからの、ワイルドアクト。ワイルドアクトでとどめ。必殺技のコンボで元気。おつり。だいたい6000いいねかには稼ぐことができたね。まあ、ぼちぼち普通4000とか、それぐらいだから。例えばさ、今さ、敵残り3体でいいねのこのブーストが切れてしまうんやけど、追加で追いまんじゅうした場合、どうなるのか、やってみようか。追いまんじゅう。映えるまんじゅうを追加で使うと。はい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 。するとプラス100体になるのかな。あとチョコボンボンも。チョコボンボンの場合は、これも敵を100体倒すまで、みたいな。ほいね、さっきのポーズ画面見てみると、はいはいはい、いいねのブーストがやっぱこれ、増えるってことやわ。で、経験値お金のブーストもあと100体という風に見えるんだね。なるほどだぜ。ちなみに今日のクエスト追加されてんのが、新作映画の撮影、サバゲーバトルロイヤル。バトルロイヤルやばいよね。これも結構面白いからやってみようか。なんか大経験値ボールとかももらえるけど、そのたまにっていうかあれ、初回かな？そのサバゲー部のファッション、服をもらえたりするんだよね。それやってみようか。サバゲームのミッションがこちら、もうすでにサバゲーする格好してるよね。このミッションは敵めちゃくちゃ倒さんとあかんみたいな。スリリングで面白そうだろ、参加しようと。受けて立とう。ジンペイ君もサバゲームの格好してんだけどな。早速ゲーム研究部員とかサバゲー部員。もうこれは敵35体か。敵35体を倒すと、ミッションクリアかな。わーい。ワイルドボーイに、ワイルド変身。必殺技打ってくー。で、必殺技決まって敵を倒すことができれば決めポーズ、みたいな。こ
これで結構いいね稼げるんちゃうかにゃーん。100万いいねまであっちゅう間かな、どうかな。まんじゅうが結局月に10個しか使えないのか、1000体しか使えないってことか。でこう回避しながら必殺技とかこう普通の攻撃でもこう決めポーズ取れたりするんだよね。で決めポーズでなんかプラス15だったりするんじゃね。前の方でコロンコロンコロンとして攻撃で敵を倒していいね。キャンプレビュー、これで経験値とかももらえるのありがたいな。他のメンバーとかも使った場合どうなるんだろうな。関係ないか。よっしゃー、まとめて倒していく。乱れ打ち。なんか1日ごとにこういうフリーミッションが追加されるんやけど、トータルでめっちゃいいのがもらえるんだよね。ワイルドアクター、見たか。そしてアイテムも回収、そしてまとめて倒す。ただリトルコマンダーが重力無重力ハンドかとかねしたりするけど、しかもスカイスネーカーがさ割と強くて必殺技音波攻撃でめっちゃ敵倒したりもできるしね。乱れ打ち。今のところ普通の生徒なんだけど、後半確かボスが出てくるんちゃうかだけど、だいたい人間だったか。はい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 、お疲れ様、ひょほー。ようやくですね、本日のフェイバリット数10万超えたということで、累計が70万ですね。ちょっとあの、生徒カードもらう前に、フェイバリットランキング見ておきましょう。今何位なんだろう。フェイバリット数が70万突破で5位やね。へぇ、あ、もうちょっとで、あ、これは何や、ユーファ系。これはエルナちゃんのコーディアン。すごーい。さらに SE チケット。これもしかしたら、ナユちゃん超えたらさ、ナユちゃんの服もらえるかもしれんね。すーごー。ちなみに、エルナちゃんのコーデを、ふぶきちゃんに着せると、どんな感じ？あ、めっちゃ可愛いね。こんな感じになるいうことやな。可愛い。似合ってるやないかーい。めっちゃいいやん。で、生徒カードですね。入手しに行きましょう。こちらですね。ようやくやわ。そらそうやくんやけど、こちらの条件が累計70万いいね。ようやくクリアだぜ。これで生徒カードあランク4かということね。で結局ですね、1日にその10万いいね稼ぐのにかかった時間がだいたいまあ、5、6時間くらい。結構かかるね、10万稼ぐのに。まあ、結局ですね、まんじゅう10個使ったんだけど、まあ、普段よりも1.2 倍から 1.5 倍ぐらいいいねが稼げるかなということですわ。まあ、地位というか禁断アイテムまであるって感じよね。